レシピクイズ。イエーイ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 。あ、でも以前ほどの重量感だな。以上です。古川です。エイです。リオス。最強クイズ集団ガプリティオチャンネルです。よろしくお願いしま す。レシピクイズ。はい、レシピクイズをやりましょう。やったぜ。なんすかレシピクイズってのは。料理のレシピを言っていくので何の料理か当てるクイズでございます。いやー、いい。正解プラス1ポイント。お答は2回でその問題お休みとなります。なるほど。で、ここがポイントなんですけど、はい、レシピクイズというとですね、うん、クイズやってる人は何かとジャイアンシチューか闇鍋を出すんです。いや、めちゃくちゃそうね。わかる。めちゃくちゃわかるよ。わかる、ね、めちゃくちゃわかる、はい、今回ジャイアンシチューと闇鍋出ません。おお、これはもう、じゃあもう正当のレシピが。正当レシピです。それでは早速いってみましょう。レッツクック。そういう風に始まる。では行きます。最初の問題はこちらのレシピです、うん、問題1。キャベツをさっと洗ってから全体をふんわりとラップで包み電子レンジで。古川さん、ロールキャベツ正解。あ、マジかよ。ありがとうございます。すごい、この速さはすごいですね。ありがとうございます。一応続きを見ますね。電子レンジで加熱する。2。粗熱が取れたら硬い芯の部分をくり抜いて1枚ずつ丁寧に剥がす、うん、3。フライパンにたっぷりの水を入れ沸騰したらキャベツの葉を入れしんなりするまで茹でる、うん、4。ボウルにひき肉を入れて卵を割り入れ、まあ、ここがね、本来ロールキャベツの種の部分だと思うんですけども、それ以前にも正解が出たというわけなんですが、片栗粉、塩、コショウを加え粘りが出るまで手で練り混ぜる、うん、玉ねぎとみじん切りにしたキャベツを加えて混ぜ合わせ俵型にまとめる。5。俵型にした種をキャベツの葉で隙間なくくるむ、うん、6。フライパンにロールキャベツを隙間なくくるむ。書いてある、そこはね。書いてあるよ。確かに3くらいまででなんとなくわかるからね。もう出るだろうと思って僕が気を抜いてってね、ロールキャベツ書いてあるからね。いいよいいよ。水を回し入れ、スープの素、ベーコンを全体に散らして中火にかける、はい、で、7。塩コショウで味を整えて仕上げるということで、ロールキャベツ、こちらオレンジページさんのレシピでした。おー、すごい、ちゃんとしたところからの出店、ね、あえてくれなかったけど、うん、この2人自炊も何もしないから押して知るべしだな。、ね、ちょっとチャンネル史上初の完全試合があるかもしれないですね。確かに、今回は見ものですね、ではいきます。次の問題、問題1。直径7から8センチ、深さ5センチの耐熱容器に卵を割り入れかぶるくらいの水を入れる。2. 黄身に竹串で1箇所穴を開ける。 3. ラップをかけずに電子レンジで約45秒加熱する。何を。古川さん、ポーチドエッグ。あー、なるほど、違います。惜しい、はい、4. 水を捨てて器に盛り好みでめんつゆをかける。以上。なるほど。ゆかさん、温泉卵。正解。そうなんだ。その作り方は知らんかったぞ。レンジで簡単みたいなやつだな。そうですね、これ電子レンジで作る温泉卵のレシピ。はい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 、はい、メガスクラブさんのレシピでした、という内容でしたが、どうでしょう、この作り方は。想像したら、ぐちゃぐちゃのものにめんつゆかかってるから、なんだこれ。確かに温泉卵だ。温泉卵になるんだね。そうですね。次の問題、うん、問題1。豚肉は一口大に切って溶き卵、醤油、酒を絡め片栗粉をまぶす。そんなのある。福川さん、酢豚。正解。すげえ、先読みがすごい。続きの工程を見ますと、玉ねぎ、ピーマン、パプリカ、人参を切りフライパンで炒める、うん、全体がしんなりしたら豚肉を入れる、うん、3。肉に焼き色がついたら鶏ガラスープ、トマトケチャップ、酢、砂糖、醤油を加えて絡める。最後に水溶き片栗粉を加えさっと全体を混ぜ合わせる、うんうん、ということで酢豚の完成でございました。よっしゃー、やったね。こちら味の素さんのレシピ。お、はい、僕はもうパイナップルが出てるパイコメ。そこまで確定するの。それを聞かないことにはつまがらない。肉が出てるのにパイナップルまで出てきたらついにね。そうね、そこで、あ、酢豚やっとわかる。どんどんいきましょう、うん、問題1。ピーマン緑、ピーマン赤、玉ねぎを切る。もやしは洗って水気をよく切る。にんにくはみじん切りにする。2。鶏肉は余分な油を取り除き細かく切って鶏そぼろにする。もやし、もやし。ルカさん、
しが分からんけど、でも一回押さないとな、そろそろさすがに確定したよね。はい、ガパオライス正解。すげえわ、これは分かんねえ。続きの工程がですね、まあ、フライパンでサラダ油を熱し、鶏そぼろを炒め、半分くらい火が通ったらオイスターソース、醤油、ナンプラー、砂糖、赤唐辛子、バジルを加える。この辺がポイントだな。そうですね。で、煮汁が少し残った状態で火を止める。別のフライパンでサラダ油を熱し、ニンニクを炒める。香りが立ったら玉ねぎ、ピーマンを加え強火で炒め、塩、黒胡椒を振り取り出す。取り出した後のフライパンでサラダ油を熱し、もやしを強火で炒め、塩、黒胡椒を各少々を振り取り出す。取り出した後のフライパンでサラダ油を熱し、卵1個を割り入れ、外側がカリカリの目玉焼きを作る。ガパオの上に乗るやつですね。で、最後に器にご飯を盛り、鶏そぼろ、炒めた野菜、目玉焼きを順に乗せる。好みでバジル、ミント、香菜など各適量を添え、ライムを絞りかけるということで、ガパオライス、こちらはですね、今日の料理、栗原はるみさんと。あ、そうだね。家庭料理の方だから、栗原さんは。なんか、やっぱ家でやりやすいようにできてたりするんだね。手間があまりかからなかったり、あんまり手に入れにくい食材を使わなかったりっていうのがね、大事ですよね。確かに、バジルになったもんね、入れるやつもね。そうなんですよ。バジルとガパオは同じ属のものなので。うん、全然これでね、美味しいです。美味しいからね。はい。一応聞きましょう。どうですか、ここまで。AT。目で追い越すらできた。では行きます。次の問題。問題1、タイに塩を振って約10分置き水気を拭き取る。 AT、 タイのお頭付き。じゃあ違う、まあ、でも全然まあね、タイの料理はもうそれしかそうだよね、分からないのよ。攻めました。ついに AT が攻めた。お、リコ、タイの釜飯。なるほど、違います。 あるよね、はいはい、タイ飯みたいなので、ね、美味しいやつだ、ね、美味しい、うん、では行きます。2、ミニトマトは半分に切って。ふかさん、それが合わさったのか。なるほど、ようだね、アクアパッツァ。はい、正解です。やったぜ。すごい。ミニトマトは半分に切って、ニンニクは潰す、はい、イタリアンパセリは粗く刻む。続きまして3番、フライパンにオリーブオイルとニンニクを入れて弱火にかける、うん、香りが出てきたら中火にして鯛を皮目から焼く。4、アサリ、ミニトマト、ブラックオリーブ、白ワイン、水を加えて蓋をし沸騰したら弱火で煮る、うん、そして5、蓋を外してオリーブオイルを回し入れ、鯛にスープをかけながら煮る。塩コショウで味を整えてイタリアンパセリを散らす。ということで、アクアパッツァ正解でした。レシピサイトナディアというところから紹介しました。はい、トマトだけでは結構じゃない。でも、うん、タイとトマトで何作るって重なるところ、あ、そうそう、こうなってるところがあったんだよね。なんか急にボンって渡されて何か作れって言われたら、きっとアクアパッツァかなって言うんだと思うんだよね、うん、ではいきます。はい、問題1、キッチンに行く。話変わってきたね。2、じゃがいもを茹で皮を剥いたら潰す。ふかさん、コロッケだ。正解。嬉しい。これ気づいた、気づいた。これは何だと思います？これはキテレツ大百科のオープニングテーマのお料理更新曲にのっとったレシピだ。はい、その通りです。やったー。1、キッチンに行く。2、じゃがいもを茹で皮を剥いたら潰す。3、勇気を出して玉ねぎをみじん切りにする。4、玉ねぎとミンチを塩コショウで炒める。5、潰したポテトと混ぜ丸く握る。6、小麦粉と卵、パン粉をまぶして揚げる。7、キャベツはどうしてる。そこレシピだったんだ、やっぱり忘れるとこまでレシピ。はい、というわけでね、完璧に答えていただきました。お料理更新曲というテレツ大百科のオープニングテーマ、アニメの主題歌ですね。こちらの1番の歌詞に出てくるコロッケの作り方でございます。やったー。いやー、こういうのこそはね、取れるチャンスです。そうなんですよね、チャンスを取れると知りたんだけどな。気づいたのに。ここで問題終了でーす。というわけで、結果は、6ポイントに風花さん優勝。嬉しい。こういうシンプルな料理してる人が点取れるクイズを待ってる人も結構いるんじゃないかなと思うから、うん、めちゃくちゃ嬉しかったですね。なんか第2回やってとは言いづらい雰囲気ですけど1回だけでもこれができて本当嬉しかった。なんか料理好きでよかったなと思いました。ありがとうございます。めっちゃ嬉しい。もともと料理自体好きなのね、はいはい、結構こだわる、本当にリコと一緒に住んでた時期があったんですけど、結構リコがね、自分で調味料とかも買ってきてキッチン使っていろいろやったりしてたので、うん、ナポリタン得意で石野さんに言ったらどうしたら、なんかこれ見せて出せるわって言われたそんなベタな褒め言葉。
でも嬉しいよね、それ言われたらね。普通に嬉しかったですね、うん、はい、今年自炊 0% 家に醤油すらないいや、すごい、ほんとすごいな、ほんとにマジでマジで俺、家にフライパンがない。ちょっと待って、勝とうとするのやめてもらって。まあ、こうなることは分かっていたので何のダメージもないです。はい、ありがとうございます。というわけでですね、あのレシピクイズやっていきましたが、面白かったという方はぜひ高評価のお願いいたします、はい、以上、本日のカプリチョでした。高評価、チャンネル登録、ツイッターのフォローよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。